皆さん、こんにちは。ネットビスアナリスト、横田修林です。今日はですね、今月に行いますセミナーの告知をさせていただきたいと思います。では、早速ですが、こちらをご覧ください。どうぞ。はい、弊社主催していますセミナーですけど、ネットベース研究会ですが、今回はですね、久しぶりに、かなり重要な、ネタをやりたいと思うんですけど、検索意図を理解して集客する方法ということで、行います。ここにちょっと書いてますように、Google からタグルへというのは本当なのかということで、僕もよくセミナーで話を最近していますけど、今回はタグル話ではなくて Google 話です。なぜね、タグルはダメか、タグルではなぜ不十分かということをまず最初に話します。続いて二つ目ですけど、Google が目指す新しい検索と進化し続ける機能ということで、Google がですね、やっぱりこう、タグルっていうものが出てきたことによって、やっぱ対策を立ててるんですね。で、それによって、もう一回ね、戻ってきてもらうための対策を立ててるので、これがね、功を奏してるかしていないのかということですね。その辺の話をしたいと思います。そして3番目ですが、言葉は変わる、売れる検索キーワードの七変化って書きましたが、これね、キーワードっていう考え方が今まですごい重要でした。なぜかというと、キーワードを打つからね。だからそのキーワード自身が変わってきてるんだっていうことですね。言葉は変わってきてる。だから、今まで集客してた言葉が集客できなる可能性もある。もしくは変わってる可能性もある。そのようなことをですね、事例を通して紹介したいと思います。はい。続いてですけど、キーワードから検索意図を読み取るテクニックということで、これが、今回一番メインのテーマでもありますが、検索意図っていうのをどうやってね、読み取るのかっていうことが、でも集客においては非常に重要なポイントになりますから、それについての、テクニックっていうかね、盗み方っていうのをお話したいと思います。そして最後ですが、Google 検索で上位表示できるコンテンツとはということで、Google が、検索として進化し続けていて、では現時点で上位表示できているコンテンツはどういう傾向があるのかということについてですね、お話をしたいと思います。今回は2019年12月26日木曜日の18時から21時、場所はいつものクロスパル新潟ゼミナール室で行います。弊社のセミナー会員の方は無料ですけど、一般の方は5000円になりますと。セミナー会員に入るには月3300円ですね、払っていただければ入ることができます。主催は弊社で、講師は私が務めます。ということで、ぜひですね、参加していただければと思います。はい、ネットビスアナリスト、横田修林でした。ありがとうございました。バイバイ。